社会に適応するのは必要なことでしょうか？我々は自分の夢とか自分の実施したいものがあるじゃないでしょうか。でも言ったように私たちはこのいろいろなことを様々なトピックを実施されるために時間が足りないと思っていますよ。だからこそ私たちは社会にちょっとだけ抵抗した後で何がするでしょうか？お金がないなら社会に提供するのは必要になるし、いい仕事がないなら社会に提供するのは必要になる。お金があれば社会はあんたに提供する。お金がないならあんたは社会に抵抗する。だからこそそれは私にとっても超迷惑な気持ちだけど、私はもういたたまらない感じがあるし、時々我慢できないし、しかし言ったように、このこともっと慣れましたので、そんなに反対する場合がないですよ。お金とかスタチュとか必要になる。そうだね。